悪魔の岩と呼ばれるピエドラデルペニョール。700段のきつい階段を上り、ここでしか見れない絶景に感動。そしてカラフルなグアタペの街、コロンビアグアタペ旅行、お楽しみください。場所はこちら、コロンビア第二の街メデジンからバスで2時間、ダム湖、そしてカラフルな街と不思議な魅力を持つ街、それがグアタペです。こんにちは、ジプタ医者です。今僕はコロンビアのグアタペにいます。グアタペの一番有名な一枚岩、ピエドラデルペニョールの前にいます。今回はメデジンから日帰りでグアタペ旅行ツアーでやってきています。それではいろいろ楽しんでいきます。これからグアタペのツアーに行きます。朝6時です。この辺はまだ治安大丈夫そうです。さあ、バスに乗ってグアタペツアーの始まりです。朝ごはんです。このチーズとアネパってこのパンよく見ます。そしてホットチョコレートだ。1人、2万なので約600円です。でけえ。ここを登っていきましょう。はい、さあ始まりました。740段あります。こんな距離約20分何分かかるんでしょうか。それでは行ってみましょう。すごいよこれ。うわ、こっち、ほんとこっち来た。あれすんの忘れた。準備運動すんの忘れたよ。すごい坂だ。坂でかい。なんか150。やばい、足震える。今450です。めっちゃきつい。めっちゃ到着しました。うおー、すげー。止まろ。グアタペ到着しました。ランチはここで食べます。はい、チャロンです。豆よめ。いやあった甘い。 It's really crispy. Yeah. いただきます。めちゃめちゃクリスピー。面白い。クリスピーなので噛んだ瞬間脂が詰まって出る感じです。うまい。 50% vacation and we want to open a restaurant。ほんと街が全部カラフルです。すげえ。
メディジンからの日帰りグアタペ旅行、とっても楽しかったです。しかも値段も5000円と良心的で、めちゃくちゃ満足度の高いツアーでした。それでは今回も動画見ていただきありがとうございました。次回はメディジン編お送りします。それではまた。動画を見ていただきありがとうございます。世界一周帰国旅行ってます。今は南米にいます。他にもこんな動画を上げてます。よければチャンネル登録、高評価お願いします。